皆さんこんにちは、Bレジェンド大林です。今回はですね、ダイエットの時に鍛えておきたい筋肉についてお話をしていこうかなと思います。結論から言ってしまいますと、筋肉はここの筋肉を鍛えたらいいというものはありません。全身鍛えてください。実はですね、前の動画でもちょっとお話をしたんですが、普通の人がね、想像するような部分痩せっていうのは不可能に近いんですね。二の腕のトレーニングを下から二の腕だけどんどん細くなっていくとか、腹筋をやったらお腹周りの体脂肪だけどんどん取れて絞れていくなんていうことはまず起きません。体脂肪というのは運動とカロリー制限、食事のコントロールを組み合わせて、消費カロリーが摂取カロリーを上回る状態を作ってあげることで、全身均等にですね、落ちていくものなんですね。なので特定の筋肉を鍛えたから、鍛えた場所がどんどん細くなっていく、痩せていくというものではなくて、全身の筋肉を鍛えて、よりたくさんカロリーを消費してあげることで、全身の体脂肪を均等により早く落としていくことで、気になる部分の体脂肪もより早く落ちていくという認識をしっかり持っていただいて、トレーニングをやっていただければなと思います。じゃあ、どういう鍛え方をしていけばいいのかということなんですけども、これはですね、たった一つだけです。コンパウンド種目を中心にトレーニングをしてくださいということですね。聞いたこともない方多いと思うんで解説をしていきますけども、コンパウンド種目というのは多関節種目とも言いまして、一度の動作で2つ以上の関節が動くトレーニングのことを言います。これと対になる言葉でアイソレーション種目、単関節種目という言葉があります。これは1つの動作で1つの関節しか動かないトレーニングのことなんですけども、例えばアームカール、ジムでね、よくね、男性がやるような二の腕のトレーニングですけども、これは肘の関節一つだけしか動いていないので、このアームカールの動作っていうのは単関節種目になります。やり方によってはね、多関節種目になったりもするんですけども、基本的には単関節種目と思ってください。あとは二の腕を気にする方がダンベル持って肘を伸ばしていくフレンチプレスが、キックバックという種目もあったりしますけども、これも肘の関節だけが動いているので単関節種目になります。それに対して多関節種目というのは、例えばチェストプレスなんかはこの押す動作の中で肘の関節動きますね。それプラス肩の関節も動いているので、2つの関節が動くので、こういう種目のことを多関節種目と言います。下半身のトレーニングでいくと、レッグエクステンション、膝をね、曲げ伸ばしするトレーニングなんかは膝の関節しか動かないので単関節種目。それに対してスクワットはしゃがんで立ち上がる動作の中で膝の関節と、あと股関節ですね、も動いてくれるので多関節種目と使い分けが、されています。ではなぜこの多関節種目がいいのかと言いますと、関節を動かすのは筋肉です。ということは、一度の動作で動く関節が多ければ多いほど、よりたくさんの筋肉を一度に鍛えてくれると、同じ10回3セットのトレーニングをやるんであれば、単関節種目よりも多関節種目をやっていただいた方が、より短時間でたくさんの筋肉を使って動作を行うことになるので、それだけ効率よくですね、全身の筋肉を鍛えていくことができます。リーンゲインズのトレーニングのやり方の動画で説明をした6つの動作、前に向かって押す種目、上に向かって押す種目、上から下へ引く種目、前から後ろに引く種目、スクワット系の種目、ヒップヒンジ系の種目、この6つの動作を抑えたトレーニングをやっていただくと、それだけでですね、全身の筋肉をまんべんなく鍛えることができるので、コンパウンド種目、多関節種目を中心にトレーニングをしていただくと、効率よくですね、体脂肪を落としていけますので、ダイエットの時にやっていただければなと思います。具体的にね、6つの動作どういう種目になるんだっていうのが、そのリーンゲインズのトレーニングのやり方の動画を出してますので、そちらをまたね、ご覧になっていただければなと思います。ちなみに
余談になるんですけども、大きな筋肉をねしっかり鍛えてあげるのが一度の動作でカロリーをより消費してくれるということで、体の中でどこの筋肉が大きいのかっていうのをですね解説をしていこうかなと思うんですけども、まず一番体の中で大きな筋肉っていうのは前ももの筋肉、大腿四頭筋です。まあ、これはね太ももの筋肉なんで想像しやすいかなと思います。で第2位がこれはですねお尻の筋肉です。大臀筋と言います。お尻の筋肉もかなり大きい筋肉なので、そういう意味ではスクワットって非常にですねダイエットには効率のいいトレーニングです。大臀筋、お尻の筋と大腿四頭筋、前ももの筋肉を一度に鍛えてくれるので、ダイエットしたい方には必須と言ってもいいトレーニングです。そして第3位が実はですねトレーニングしている方でもあんまり知らない情報なんですけども、肩の筋肉、三角筋なんですね。意外とね肩の筋肉って大きいんです。上半身で大きな筋肉っていうと大胸筋、胸の筋肉とか広背筋、背中の筋肉なんかを思い浮かべる方いらっしゃると思うんですけども、そういった筋肉よりもですね実は肩の三角筋の方が大きな筋肉なんですね。肩の関節って自由に動く分かなり複雑な構造をしていまして、その関節を支えるためにですねやっぱりかなりの筋肉量が必要になってくるんですね。肩の三角筋というのは上半身のトレーニング、ほとんどほとんど全てのコンパウンド種目でですね使われる筋肉なんですね。なので大きな三角筋を鍛えるという意味でもコンパウンド種目を中心にトレーニングを頑張っていただくのをおすすめをしています。それではですね今回はダイエットをするときに鍛えておきたい筋肉について解説をしていきました。いわゆる部分痩せっていうのは不可能に近いんで全身均等に鍛えていきましょうということと、じゃあその全身の筋肉をね効率よく鍛えるためにはコンパウンド種目を中心にトレーニングをしていきましょうというお話をさせていただきました。また何かね質問がございましたらコメント欄にどしどし書き込んでいただければなと思います。それでは次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。